こんにちは。今日はですね、最近ちょっとセリアでね、見つけたものをご紹介です。というかもうすでにここにあります。このねケースですね。こちらの方ですね、商品名の方は何だったかな、カセットボンベをね3本、まあ大体3本セットで売ってます。あのカセットボンベ、あれを入れるケースとしてね販売されておりました。まあなんで上絞って、上の方はね、こう絞って、これでパチッと止めると、まあこういう仕組みです。で帳面はねこういう風になってます。で生地の方、内面ちょっとつるっとね、なっております。それで外が、まあ、こんな感じ、ポリエステルかな。でこれがですね、このハンゴーを入れるのにね、ジャストというか、まあ若干余裕があってこういい感じでね、本体を入れてさらに、まあ、まだ多少入れれると、まあこのこれだけでもねこんな感じで、カチッとやればこれでワンパックできるわけです。ということでですね、これ先頭半号でなくても普通のね、当然ですけど普通のハンゴなんかもね、ちょっと蓋がありませんのでなんですけど、まあ大きさ的には変わらないということで、くいれてもねまだ普通のハンゴでも余裕があると。ちょっと持ち運びにはねこのケースなかなかいいんじゃないでしょうか。ということでね、ちょっとご紹介したわけなんですけど、いかがでしょうか。結構ね私お気に入りでございますよ。まあこれこう放り込んでもね、まあ横の方にもね若干隙間もあるんでね、できるんで多少横の方にも詰め物とかできますし、さらにあのまあこの上にねボンベとバーナーと入れて、まあ食料も入れて、まあラーメンとかね別に簡単なやつね入れて、パパッとこうちょっと外ランチ、する時こんな感じで即いけますんでね、このセリアのまあランチパックにもなるかな、セリアのこう名前わからんこのケース、まあ見つけたら絶対買いですよ。これは他のものにもね流用できるかと思います。いろいろ便利な袋でございました。これ100円110円なんでね、本当これ110円でこしらえたってちょっとね、まあこしらえる手間もないということで、これはいいと思います。おすすめでございます。ということで今日はこの簡単ではございますが、今日はこのセリアのバッグのご紹介でございました。ではまた、バイバイ。